in Japan, so-called Japanese Dokyo or bronze mirror has been understood as just a mirror. So, the front side of the mirror is just a front mirror, and the back side of the mirror with various patterns is considered to be just a meaningless backside. In other words, the pattern drawn on the backside is just a pattern. But is this idea really correct? Rather, I think the side that was previously thought to be just a back is more important. I think that the pattern behind it has an important meaning hidden in it. That is to say that the bronze mirror is a portable astronomical calculator, I claim. A mechanical calculator with the same mechanism as one of Japanese bronze mirrors was discovered far away in Greece. I, Hiroshi Hayashi, explain this in this video. 日本では銅鏡、つまりブロンズミラーをただの鏡と理解されているようです。で、鏡の面を表とするなら、いろいろな模様が書いてある面は裏と考えられています。つまり裏の面に書かれている図柄はただの模様であるとです。が、この考え方は本当に正しいのでしょうか。むしろ今まで裏と考えられていた面の方が私は重要であると考えています。その裏の模様にこそ重要な意味が隠されていると私は主張しています。で、その銅鏡は簡易天文計算機でした。一枚の銅鏡と同じメカニズムを持った天文計算機が遠くギリシャで見つかったからです。それをこの動画の中で説明します。広志林、浜松シティ、ジャパン。Mirror, mirror on the wall. Who is the fairest of them all? In Japan, a lot of bronze mirrors have been unearthed in the ruins of the tumulus period from Yayoi era. Mirror, mirror,Unearthed in Japan, what are you and what are you for? Wikipedia writes as follows. In Yayoi period, 300 BC to 300 AD in Japan, the bronze mirror is the excavated goods that characterize the Yayoi era.Along with the bronze bell-shaped vessel, bronze mirrors, bronze bell-shaped vessel cultural sphere, and the like have been discussed by the distribution. Midterm of the Yayoi era, in the northern part of Kyushu, the Western Han Dynasty mirror to jar coffins began to be congestion.Bronze mirror is prized as a treasure device. And in addition, anyone, rather than be able to own a bronze mirror, it has been limited to such influential people and the pleased. In the sea of Genkai coastal areas in northern Kyushu, there is a jar coffin was congestion, a large number of mirrors of even 20 immediately removed ruins, bronze mirror in the tomb, the doors were taken over the tombs, here already spread across the country, etc., etc.
The conclusion is that Japanese Tokyo is just a bronze mirror and nothing more than mirrors imported from China, according to all archaeologists in Japan. No, no, no! I, Hiroshi Hayashi, claim here in this video that Tokyo is a very highly integrated calculating device which works as a portable astronomical analog computer along with the same mechanism as Antikythera mechanism, which has been believed today that this instrument was a kind of mechanical analog computer used to calculate the movement of stars and planets in astronomy. The Antikythera mechanism has been estimated that it was built around 87 BC and was lost in 76 BC.日本の考古学者の先生たちは、銅鏡はただの鏡である。中国から輸入されたただの鏡であると主張しています。が本当にそうでしょうか？銅鏡はただの鏡ではありません。銅鏡はカレンダーとしても機能する簡易天文観測計算機でした。それをこの動画の中で証拠を添えて林博士が証明します。広志林、ハーママシティ、ジャパン。これは明治時代に大阪の長持山古墳で発掘された銅鏡です。そして同じく明治時代にアメリカに流出し、現在はマサチューセッツ州のボストン美術館に所蔵されています。で、その銅鏡にはメモリが刻まれています。117のメモリ、360の細かいメモリ、そしてここには30の漢字が書かれ、そして中央には28の月が書かれています。新月から満月まで正確に28個の月が描かれています。そして四隅には4つの点があり、その間には人間らしき、像がですね、それぞれ3体ずつ、描かれています。で、資産12となります。で、28という数字なんですけども、これは宇宙から月を見なければわからない月の、いわゆる公転周期ということになります。それはともかくも、ここで数字がこのように並ぶという点に注意してください。つまり、この銅鏡はですね、何らかの形で、星々、そして月、地球の運行に関係したものであるということが、これで皆さんにも分かっていただけると思います。ここに117という数字がありますが、この数字にちょっと注意しておいてください。後で大変重要な意味を持ちます。13×9 かもしれませんけども、117という数字に注意しておいてください。で、それについてですね、117というのはですね、後で詳しく説明しますが、要するに、純粋太陰暦と太陽暦を組み合わせるとですね、どうしてもズレが生じてくるんですね。で、そのズレを調整する数が、この117ということになります。それについては今も言いましたように、後で詳しく述べます。そして、これと同じメカニズムで作られているのが、あの、オーパーツ中のオーパーツと言われている、アンティキュテラのメカニズムです。このアンティキュテラのメカニズムは、このようにハンドルを回すことによって、月、地球の運行のみならず、宇宙の星々の運行を計算する装置と今では判断されています。それがアンティキュテラのメカニズムです。このように具体的にですね、3D で、このようなものが作られています。もちろん模型も作られています。で、このアンティキュティラのメカニズムと、そして銅鏡のメカニズムが
一致するということです。まず、数字が一致しているという点に注意してください。中央に月があります。そして、銅鏡の方にも中央に月があります。そして、28日で1回転します。左のアンティキュトラも中央に月が表現されています。この月がくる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 と回りながら円周を一周します。まあ、そのコンセプトが同じということですね。そしてアンティキュトラの周辺には360のメモリが書かれています。大きな線から線までが30メモリです。それが12ありますから掛け算しますと360となります。それは東京の方にも360のメモリが刻まれているという点と一致します。アンティキュトラの、まあ、数字に注意してください。30×12、360ですね。そして同じ数が右の銅鏡の方にも描かれています。そして四隅には4あって、そしてその間には3人ずつ人物らしき像が彫り込まれています。この12ですね。で、12と、そして周りの30の漢字があります。掛け算しますと、やはり360となります。このように、左のアンティキュテラの装置と、そして右の銅鏡のメモリは一致するということになります。もう一度ここでしっかりと確認しておいてください。そして中央には月が表現されています。ハンドルを回すと、月がくるくると回って、この円周上1回転するわけですね。で、それが新月から満月まで変化するということになります。そして、このアンティキュテラの裏面には、このようなメモリが刻まれていました。これも現在正確に復元されています。大パーツ中の大パーツということになります。周辺にそれに似た科学技術、あるいは工業技術は全くありませんが、このようなものが突然生まれたということになります。で、そのアンティキュテラの裏面に描かれているメモリと比較してみます。アンティキュテラの裏に書かれているメモリを数えてみます。そのメモリは正確に235個です。そしてそれぞれのメモリには235の月の名前が書かれています。現在人間が使っている月はですね、January から始まって December まで12ヶ月ですけども、アンティキュテラの方では235の月が書かれているということになります。正確に数えてみました。針があるところがややわかりにくいので、まあ黄色い線でそれを補ってみました。ともかくも235です。この235という数字が何を意味するかですね。まあ言うまでもなく、太陰暦で太陽暦に合わせようとしますと、どうしてもズレが出てきます。そこで235ヶ月ごとに調整するということになります。235です。で、銅鏡の方には117のメモリが書かれています。2倍すると234になります。実際には 117.5×2 になりますが、117.5×2 では分かりにくいという点と、それから銅鏡には235のメモリが刻み込まれなかったので、銅鏡を2回転することによって235に調整したと私、林博士は判断しています。つまり、銅鏡は、天文観測計算機であったということになります。アンティキュティラの、このメカニズムが計算機であるならば、銅鏡もまた計算機ということになります。そして、その銅鏡には117のメモリが刻まれていた。まあ、これ以上細かくすることができなかったものと思われます。いわゆる、まあ、235のメモリは書けなかったということになりますね。なお、ついでながら補足しますと、その長持山古墳から出土した、その銅鏡の中心部には、北極海の地図が正確に彫刻されていました。浮き彫りの形で正確に彫刻されていました。それを皆さんにここで紹介します。左が銅鏡です。右が実際の
北極海の写真ですね。この両者を比べますと同じということです。もう一度詳しく出ますか、精査してみます。左が同居、右が実際の写真です。注意深くご覧ください。もう何度も精査してきましたので、ここでは早送りで皆さんに紹介します。で、注意していただきたいのは、左の特に色の濃い部分は海氷もしくは氷ということになります。海岸線から外して考えてください。そうしますと、左の銅鏡にはロシアの川、それから湿地帯まで正確に描かれています。もちろん島も正確に描かれています。まあ、長虫山から出土したその銅鏡にはこんな秘密も隠されているということですね。で、比べてみてください。上が銅鏡ですね。で、今度は左が銅鏡、右が写真ということになります。特に色の黒い部分は海氷もしくは氷と判断してください。それを除きますと、パーフェクトに一致します。つまり、長持山から出土したこの銅鏡は、ただの銅鏡ではない、イコール、ただの鏡ではないということになります。そして、28の月が中心に、左回りに描かれています。下弦の月、新月、そして上弦の月ときて、真上で満月となります。この運行の仕方は実際の月の、いわゆる公転の仕方と一致しています。もう一度 117.5 の数字に注意してみます。内側から28の月、30の漢字、360の細かい目盛り、そして117の三角形の目盛りが刻まれています。そしてその日を見るとですね、これは蘭助さんという方が教えてくださったんですけども、まあこのような数式になると。これについては続く動画の中で詳しく説明しますので、ここではこのように解釈しておいてください。太陰暦と太陽暦を合わせると、どうしてもズレが生じてきます。そのズレをいかに調整するかということが、まあ、ここ、東西ですね、大きな問題になっているわけです。現在私たち人間はですね、2月28日を、まあ、ウルード氏にしたり、28日にしたり、29日にしたりして調整していますが、それでも長い間にズレが生じていきます。そうしたズレを、まあ、こうして調整していた。その数字が117、すなわち234、すなわち235ということになります。結論ということになります。これがアンティキュティラのメカニズムです。大パーツ中の大パーツです。あるはずもない大パーツということになります。英文の説明の方では、メカニカルアナログコンピューターとなっています。そして、星々の動きのみならず、惑星の動きもこれによって計算していたとあります。つまり、まあ、このように、解明されているということですね。となりますと、左のアンティキュティラのメカニズムが天文観測計算機であるならば、それと同じコンセプトで、同じ数字が並んでいる銅鏡がどうしてそうでないと言えるのでしょうか。まあ、銅鏡はですね、現在これは模型だと思われます。まあ、昔はですね、くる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 と回して中に、まあ、歯車のようなものがあって使われたものと、私、林博士は判断しています。これがアンティキュティラのメカニズムです。まあこれとですね、同じものが日本の銅鏡の中にあったということになります。このように複雑なと言いますかね、まあこの工業技術っていうのは、その周辺の技術が同じように進歩しないと、こういうものができないんですね。しかし、このアンティキュティラのメカニズムの周辺には、そうした、まあ、事実は全くありません。だから、大パーツということになります。金属加工の、まあ、技術ですね。それから、計算など、それから天文観測などの、まあ、それを支える周囲科学が必要であったということになります。そうした周囲科学が全くない世界に、こういうものが突然として現れ、そしてその同じコンセプトを持った、いわゆる、まあ、ものがですね、ものという言い方しかできませんけども、それが日本にもあるということです。誰がこんな計算機を考えたか。
誰がこんな計算機を作ったか、今さらもう聞くまでもありませんね。月は地球の周りを公転しながら、自らも自転しているのがこれでわかります。つまりこうした事実を知り得たのは、宇宙からこの惑星を見ることができた人のみということになります。地球に這いつくばって生きている人間には知る由もなかった事実ということになります。そしてこの月は一回公転する間に正確に左回りんですよ。6.5 回自転しているのがわかります。事実とも一致しています。誰がこんな事実を知れたか。もちろん宇宙からこの地球という惑星を見ることができた人の身によって分かったということです。このような歯車方式で私は動いていたと判断しています。そして中央にバーを通してそれをギッギッギッと回しながら使っていたと私、林博士は判断します。それとも皆さんは日本の考古学者の先生たちが言うように、紐を通してどこかに吊るしてこれを使ったと考えますか？私にはどうしてもそのようには考えられません。白雪姫の中であの魔女は壁の鏡に向かってこう言います。Mirror, mirror on the wall. Who is the fairest of them all?Bye for now. Wikipedia writes about 銅鏡 or bronze mirrors as follows. Bronze mirrors are produced in China from Neolithic times until the Qin Dynasty.When Western glass mirrors were brought to China. Bronze mirrors are usually circular with one side polished bright to give a reflection and the reverse side with designs. They often had a knob in the center so that they could be attached to clothing. I, Hiroshi Hayashi, just wonder if all here explanations are correct and true. Here in this video, I'd like to explain that Dokyo or bronze mirrors in Japan have much, much more than these explanations. Wikipedia 百科事典によれば、西洋からガラスが伝えられるまで、銅鏡は中国で作られたもの。それらは円形で、一面は鏡になっていて、もう一面はデザイン、模様が施されている。中心には紐を通すためのノップがついている。どこにも日本、ジャパンという言葉がないのが恐ろしいですね。ウィキペディア百科事典を読んでも日本、ジャパンという言葉は全くありません。こうした文献をそのまま読むと、銅鏡は中国から日本に渡ってきたもの。日本にある銅鏡は皆中国製。もっと深く読むと、この日本には何もなかったと、そういうことになります。が本当にそうでしょうか？この日本には何もなかったのでしょうか？で、この日本では、銅鏡は文字通り鏡ということになっています。鏡です。表が鏡。で、裏は裏。裏のデザイン、つまり模様は、ただの模様、飾り。が、本当にそう考えて良いのでしょうか？むしろ銅鏡の場合は、裏と考えられていた方にこそ、重要な意味が隠されているのではないでしょうか？この動画の中で、日本の銅鏡について、もう一度考え直してみたいと思います。今ご覧いただいているのは明治時代に大阪府の長持山古墳から出土した銅鏡です。同じく明治時代に日本から流出し、現在は USA のマサチューセッツ州のボストンミュージアム・オブ・ファイン・アーツに所蔵されています。その銅鏡には北極海の地図が彫り込まれていました。北極海の地図です。しかも浮き彫り、しかも 3D 地図です。直径は驚くなかれ。38ミリ前後。ちょうどピンポン玉と同じ大きさです。で、この北極海の地図について一つ注意したいことがあります。特に色の黒い部分は海氷もしくは氷と考えられます。
その黒い部分を除くと、その地形は正確に北極海の地図と一致します。一致するだけならまだしも、ロシアの陸地には川や湿地帯らしきものまで表現されています。もちろん島もあります。さらに驚くべきことに、その周辺には28個の地形が掘り込まれていました。28個です。もし人間が掘ったのなら29個もしくは30個になったはずです。地球上における月の見かけの公転周期は 29.5 日だからです。28個ということは月の自転周期イコール公転周期が 27.4 日と知っていた人ということになります。それらの月の形が満月から左回転、つまり時計と反対回りに下弦の月、新月、そして上弦の月でその順で書かれています。となると、その中心にある半球体は、やはり北極海ということになります。実際の月の運行の仕方と一致しているということです。そういった事実をこの動画の中で説明しますが、それだけではありません。銅鏡にはさらに多くの謎が隠されていました。カレンダーです。計算機です。あのアンティキュティアの計算機に勝るとも劣らない仕掛けが仕込まれていました。つまり、銅鏡はただの鏡ではなかったのです。しかも、ただのデザイン、つまり模様と思われていた部分の方にこそ、もっと重要な意味が隠されていたのです。そんな事実を、もう一度皆さん、ここで見直してみませんか？広し林、浜松市、ジャパン。Hello?This is Ransuke and Hiroshihayashi, Japan. 銅鏡メカニズム。銅鏡 or disk mirrors as astronomical computing machines. Here in Japan, hundreds of 銅鏡, which literally means disk mirrors, have been unearthed and no one knows as a matter of fact what 銅鏡 is, any more than that, they are just mirrors. Here I show you one of the 銅鏡 unearthed at Nagamuchiyama Mount Osaka, Japan,And now it is at Boston Museum of Fine Art, Massachusetts, USA. We can count the number of graduations and triangles carved on the mirror because it is beautifully reserved. Moreover, we can see the map of the Arctic Ocean in the middle of the disk mirror. これが大阪の長持山で発掘された銅鏡です。この銅鏡をテーマに、銅鏡はただの鏡ではない。銅鏡は天文計算機であったということをこれから証明いたします。まずその前にですね、この銅鏡を見ていただきたいんですけども、この銅鏡の中心にはですね、28個の月が掘り込まれています。上が大きいですね。これは満月です。で、右の下が小さいですね。新月です。28という数字に注意してください。人間が掘ったのなら29か30にしたはずです。地球上での見かけの、月の公転周期は 29.5 日だからです。28という数字がわかる。すなわち 27.3 という数字を知っているのは宇宙からこの地球を見ることができた人だけですね。で、この月は、時計と反対回りに回っているのがわかります。そして、北極の地図と比較しています。この、これはですね、もう何度も今までに精査してきましたので、ここでは簡単に皆さんにお見せいたします。左が銅鏡です。そして、右が北極海の地図です。Google Earth 上の、で捉えた写真ですね。わかりやすく言えば。そして、左の銅鏡は、似てるとか、そういうふうに見ようと思えば見れるという、レベルではなくて、写真のように正確だということですね。そして、銅鏡の方には川、それから島の位置、形も同じです。というふうに彫り込まれている。そしてこの銅鏡はですね、真上から見て、そういった地図に見えるような、風に彫り込まれている。特殊な方法で、作られているということですね。これは人間が考えている、人間が持っている地図とは全く異質のものです。そういうこともちょっと頭に入れといてください。で、もう一度簡単に精査していますが、ここが重要です。つまり、この長持山から、発掘されて、現在、ボストン美術館にあるこの銅鏡はですね、ただの銅鏡ではない、今から1700年前、卑弥呼の時代に作られた銅鏡です。そして、この銅鏡、今ご覧いただいてますけども、写真のように正確なんですね。ただ、一つだけ注意しておいていただきたいのは、銅鏡の中の特に色の黒い部分は、これは氷、もしくは海氷と思われます。明度を上げますと、陸地の部分がグリーンになります。何かの仕掛けがしてあるのでしょうか。ともかくもこうして比較してみますと、この銅鏡の中の中心部に彫り込まれているのは、
北極海の地図だとわかります。そして大きさが38ミリです。ピンポン玉と同じ大きさですね。で、銅鏡の使い方ということですけども、この銅鏡は何であるか、何のためにあるか、ということなんですね。今日はその答えを皆さんに話したいと思います。証拠を添えて、しっかりと話したいと思います。銅鏡はですね、真ん中をくるくる回して使ったものと思われます。そしてその周りには、同心円の円が続いています。中心を回すことによって、その力がですね、ギア方式で周辺に伝わっていたものと思われます。ギア。卑弥呼の時代にギアがあったのか、というふうに驚かれる方もいらっしゃるかもしれませんけども、あったのです。その証拠もこの続く後、ビデオの中でお見せいたします。そして一番外の周辺、このメモリがですね、117個あります。13×9 なんですね。そして中心部には28個の月が描かれています。で、関係があるのかないのかですけども、28×13 は364、すなわち365に近いということで、これは、天文、いわゆる、カレンダー説を私は唱えましたが、前はですね、この段階で検証を止めました。で、今日はさらに検証を進めていきたいと思います。で、今言いましたように28個の月が描かれて、そしてそれに 13×364、何か関係があるのではないか、ということなんですけども、9という数字が、なってますけど、謎が解けませんでした。で、今ちょっとこう模型を作ってみたんですけども、中心を回すと、ギア仕掛けで周辺の、ディスクに動きが伝わっていくと、そのように考えれば、銅鏡の使い方もわかるのではないかと思います。ただ、人間が持っている銅鏡はですね、レプリカです。模型です。エイリアンたちは本物の、天文計算機を人間に渡すようなことはしません。もちろんこれはエイリアンが作ったものです。北極を、上空から見て地図ができつく。当時の人間に作れたはずがありません。これが銅鏡ですね。長持山から、古墳から出た、銅鏡です。で、このように円周を、分けてみますが、そしてそのメモリを数えてみます。一番外側のメモリは117個です。13×9。ここにこだわってしまったものですから、以前はこの謎を解くことができませんでした。この銅鏡は大変保存が良くてですね、縦線も360本、そしてここに30個の漢字が描かれています。そして、先ほど言いましたように28個の月が描かれています。そして忘れてならないのはここに4個の点があり、そしてその間に3人ずつの人が描かれているということですね。で、 4×3、12 という数字がここで出てきます。ここに注意してください。すなわち 12×30 は360というふうに数字が一致します。360、30、12、この数字を見ただけで普通ではないというふうに皆さんもしそのだったらそういうふうに感じられるんじゃないでしょうか。なあち、30日で12ヶ月、360日。60の、事情ですね。これは2レベル定数の60の70をかける70という数字と、どこか共通性を持つということですね。以前はここで謎解きがストップしてしまいました。117、すなわち 13×9 は何なのかということが、の謎が解けませんでした。で、あれこれ調べていました。そして、そのヒント、とてますか、手がかりを得ることができました。それがアンティキューティラの、機械です。これがアンティキューティラの、機械と言われるものです。1900年に発掘、ってか発見されました。で、アンティキューティラの機械について英文の説明書がありましたので、それを翻訳して皆さんに話します。1900年のイースター日曜日の前の日、ダイバーチーム、すなわち潜水夫ですがね、ですね、アンティキューティラの沖で、海藻を探しているとき、難破船を発見した。沈没船の船底部には、ブロンズの像と古代の人工遺物などが詰まっていた。それらは後に回収され、クリーニングと保存のため、アテネ国立考古美術館に運ばれた。ここでちょっと補足しておきますと、この船はですね、トルコからローマに向かう途中で、ギリシャ沖で難破したということです。1902年の5月17日になって初めて、考古学者が調べたところ、ブロンズと木でできた塊、塊と書いてありますね。ランプと書いてありますが、の一つの中に、ハメバ歯車。いわゆる私たちが歯車と言ってるもんですけども、その外観を確認したと。歯車があることが分かったというわけですね。で、ケースに書かれた文字から、そのものが紀元前80年に作られたものであることが確認された。紀元前80年ですよ。で、1958年にケンブリッジ大学で働いていた英国人の D.G.S. プライスという方がですね、後のエール大学の歴史科学、
科学歴史の教授になるんだけども、そのメカニズムについて調べたと。まあ、1958年に調べたわけですね。それで、錆びた物体を、まあ、その塊をですね、処理しているとき、プライス博士は、その装置を組み立てていた部品の、まあ、その塊を、救出することができた。その中枢部を取り出すことができたというわけですね。まあ、そこで、まあ、しかしこの研究はこのあたりで止まるわけですね。そして時間を経て、1971年になって初めて、ギリシャの原子エネルギー委員会によって、X 線写真が撮られたとき、噛み合ったギアの一連のメカニズムが解明された。そのまあ、アンティキューテラのですね、テラのまあ、機械のメカニズムが解明されたってわけです。で、プライス博士は次のように言っていると。他のどこでも似たようなものは保存されていない。またそれに比較し得るものは古代の科学の文献などにおいても知られていない。少し補足しますけれども、あまりにも完成度が高すぎたんですね。完成度が高いということは、そこに至るまでに周囲科学というのが発達しなくちゃいけないんですね。あるいは周囲技術、あるいは周囲工作技術と言っていいんでしょうか。そういうものがないと、こうした歯車はできないんですね。ところが、このアンティキュロスの機械以外にですね、それを支えると言いますか、類似したものは一切見つかっていない。そしてそれに関する文献も一切、今のところですよ、見つかっていないということなんですね。翻訳を続けます。また、ヘレニズム文時代の科学テクノロジーについて知る限り、そんな物体は存在し得るものではないと考えるべきであると。まあ、このように語っているわけです。まあ、要するに、オーパーツだということですね。out of place, artifact っていう意味ですね。あるはずもない。そこにあってはいけない物体だということなんですね。まあ、現在、このアンティキュロス機械はですね、オーパーツの中のオーパーツとして位置づけられています。まさに、あるはずもないわけです。ところどころに、歯車の写真が出てきますね。いわゆる精緻で小さい、極めて小さい歯車だということです。で、物体を検証したところ、外面にはダイヤルがあり、表の方にはダイヤルがあり、それは木の箱の中の少なくとも20個から30個の歯車と連動していることが明らかにされたと。まあ、20個から30個の歯車でできていたということですね。で、その箱は天文カレンダーを含む碑文で覆われていたと。文字による説明が文があったということです。そのメカニズムには異なる暦法が含まれていた。まあ私たちはね、太陽暦とか、太陰暦というのを使いますけども、そういった私たちが使っている暦、暦法とは違った暦法で作られていたということです。で、クランク式の振棒を回すと、ギアはいろいろな速度で回り、3つのダイヤルの上で針が回った。そしてその針は、月の入りや月齢を計算し、水星、金星、火星、木星、土星の位置を正確に示したと。ここで注意していただきたいのはですね、この模型はですね、ギアを反対に回しています。上限の月から新月になるっていうところからですね、この、まあ、ギアは反対、まあですね、クランクを反対に回していることがわかりました。で、それはまさに太陽と月の動き、それにおそらく惑星の動きを計算することができた計算機であるかのように見えた、とプライス博士は言っていると。で、古代の人たちがこの種のテクノロジーを、能力を持っていたという資料はないので、そのテクノロジーは前ギリシャ時代のものと、これグリークサイエン、プリグリークと書いてありますので、前ギリシャ時代と訳しました。まあ、以上が、まあ、この、まあ、動画に流れていた英文を翻訳していました。まあ、今ご覧いただいているのがアンティキューティラの機械と言われているもので、このような模型も作られているわけですね。そしてさらに、解明が進みました。それはこの後にまたこの終わりの方で説明いたします。で、銅鏡ですよね。で、天文計算機である。まあ、これがアンティキューティラの、まあ、機械と言われているものです。オーパーツ中のオーパーツなんですね。今からもう2000年以上も前に歯車があったというわけですね。歯車小さな、一番大きいのでも14センチですから、小さいのになると1センチから2センチという歯車ですけども、大体そういうものを工作する、まあ機械そのものがなかったと思われます。で、中心を見ていただきますと、中心部周辺に月が彫り込まれています。そして左のアンティキュロスの機械の方は月が回転するようになっています。そしてメモリに注意していただきたいんですけども、外側も内側も30メモリと、大きいメモリから大きいメモリが30ですね。ということは全体で12ありますから、360という数字が左の方も出てきます。アンティキュロスの方は 30×12 で360です。この数字に注意してください。30×12 は360ですね。360のメモリが刻まれているということですよ。そして、銅鏡の方も先ほど言いましたように、3人ずつ4組ありますから12。まあ、12に分かれているということですね。
4×3。そしてここには30の漢字が描かれています。そこで 12×30、すなわち 30×10 の計算しますと、全く同じ360となるわけです。そして両方とも360のメモリが刻まれています。アンティキュロスの機械の方は外周部に、そして、銅鏡の方はそのすぐ外に360の細い線で刻まれています。で、これは偶然なのか、偶然で何か、あるいは何か意味をするもの、意味しているものがあるのかどうかということで、まあ悩んできました。で、ランスケさんがこれに対して一つの答えを示してくださいました。それがこの謎を解く大きなヒントとなりました。そして左の方がですね、アンティキュロスの箱のですね、裏面に書かれている二つのダイヤルです。上のメモリは235、下のメモリは225です。223ですね。数えてみました。まあこれは正確に、まあ再現されているものと考えます。そしてもう一つ、この数字に注意してください。中心部に28の月、そして、下からですね、それから12の人間、それが 12×3 ですね、それから30の漢字、360のメモリ、そして一番外側に117のメモリがあります。117が何を意味するか、まあ、これが謎だったわけですね。で、13×9 で、まあ、ここで 13×9 にしたのが、まあ、私の、まあ、失敗だったと思います。13×、まあ、30が364ですからね。まあ、ここで何か関係があるんじゃないかと思って止まってしまったんですね。ところが、ここでアンティキュロスの機械を、まあ、見つけたことによってですね、そしてこれをこうして、まあ、数えてみたことによって、また別の展開が生まれました。で、この上のですね、メモリの数を数えてみました。ちょうど縦列に並んでまして、10、10、10、10で50ですね。そして、この右下の方に35ありますから、50×4 プラス35は235という数字が出てきたのです。では、この235という数字は何かということなんですね。で、この同居の方も同じように数えてみました。これも今回、もう一度、念のために皆さんに納得していただくために、特にこの部分が今日は重要ですから、この部分を皆さんに納得していただくために、まあ、同居を4つに分けまして、そしてこの三角ですね、まあメモリを数えてみました。で、ここは30個あります。まあこれ以上メモリを小さくすることができないっていうことも、皆さんちょっと記憶のどこかに入れておいてください。30個ですね。そして B ゾーンの方は、もう数えていますが、ちょっと分かりにくいので、明度を上げて、そして数えていますと、29という数字が出てきました。こういうふうに正確に数えてみました。もし、まあ、皆さん自身で検証してみようという思われる方は、ビデオをその都度ポーズして数えてみてください。そして C ゾーンですけども、C ゾーンも正確に数えてみました。30ですね。そして、今度は D ゾーンへ行きます。D ゾーン。の、これは、数えやすか、数えやすというか問題なく数えられましたが、D ゾーンの方は、28ですね。という数字が出てきました。そして、これらの数を合計してみます。28、30、30、29。合計は117となります。先ほど皆さんに、まあ、お見せした数字と違っていませんね。この117という数字が実は謎を解く大きな鍵となりました。ランスケさんがそのヒントを与えてくださいました。ランスケさんどうもありがとうございました。で、これが117ですね。そして右がアンティキュロスの機械です。235です。117と235。わかりますか ?117 を2倍すると234、すなわちその数はほぼ235と同じになるということです。そこで、ランスケさんがおっしゃるには117を2回回して使ったんじゃないかということなんですね。というのも、これ以上同居の中でメモリを小さくすることはできませんので、2回回して235にしたのではないかということなんですね。で、この235という数字が実は重要な意味を持つわけです。つまり、人間がですね、暦を使う上において、まあ、いわゆるその太陽暦にしよう、太陰暦にせよですね、実際の太陽の運行と合わせてますと、どうしてもズレが生じてくるんですね。そのズレをどうやって調整するかということなんですね。現在の人間たちも4年に一度、ウルード年を設けて、22月は29日までとして調整しています。もう一度説明しますと、中心が28の月、そしてその外に12の人間、そして30の漢字、そして360本の線が、両方とも描かれています。これは偶然なんでしょうか?偶然ではないのでしょうか?もちろん偶然ではありませんね。ここまで偶然が一致するってことはありえません。要するにこの中心が
月が描かれている。そして360の双方とも360本の、メモリが書かれているということですね。で、まあ、ついでに言ってきますけども、長持山古墳で発掘されたこの銅鏡は大変保存状態が良くて、錆もほとんどありません。ですから、こうして現在メモリを数えることができます。そして、117×2は234、235という数字がここで出てきます。では、この235とは何かということですけども、まあ、この一つずつ数えたら235ということなんですね。そして、ここには月の名前が全部記されています。で、ランスケさんのアイデアを一度お読みください。まあ、少しわかりにくいんですけども、要するに2回回して、まあ、234、いわゆる235に合わせたというふうに、まあ、理解されるとわかると思います。で、この235というのは何かと言いますと、117、まあ、ランスケさんは117にこだわって、計算なさいましたので、まあ、ややずれてくるんですけども、235、錯望月というのはですね、要するに、まあ、太陽暦と、まあ、メトン周期というんですけども、いわゆるその、太陽暦と、その、メトンという方がね、作られた周期ですから、メトン周期と言ってますけども、そのズレをね、いかに調整していくかということが、まあ、難しいわけですね。暦はすべて、暦、人間が作る暦、暦というか使っている暦は、みんなこのズレが生じてきますからね、そのズレをいかに調整していくかということが、まあ、重要な問題であったわけです。そして、235年ごとにですね、235錯望月にしてですね、調整していったと。それをまあ、ウィキペディアの方でもう一回説明しています。その、アンティキュロスの、裏面の方についてですね、こう書いてあります。メトン周期を日食示すのならず、古代オリンピックの時期をも計算して、これは2008年の8月にですね、ネイチャー誌に発表されたそうです。そしてこの、19太陽年は235錯望月にほぼ等しいと。ほぼ等しい。これでもエラーがあって、ほんの少し出るんですね。そして、まあ、その、235年ごとに調整すると。まあ、同郷で言えば117年、ジャンラコのメモリかける2、年ごとに調整するということになってきます。これで117の意味が皆さんにも分かっていただけたと思います。どうして、長持山古墳から出土された、いわゆる銅鏡にはですね、117個のメモリがあったかということですね。そして235、錯望月で、まあ、19太陽年で、まあ、なると。まあ、そういうことですね。まあ、詳しく知りたい方は、ここを、その都度、ポーズしてお読みください。そして、19年に7回のウルーズ月を入れれば、太陽月、年と年とでね、ぬずれが解消されることが分かったと。まあ、そういうことなんですね。これをメトン周期と言います。で、まあ、要するに完全に一致しているわけなんです。それでも19太陽年につき 0.0867 日のずれが生じると。まあ、そのずれをどうやって調整していくかということなんですよね。先ほど言いましたように人間の場合は現在ですよ。4年に一度、ウルー年を設け、そして2月28日を2月29日に調整していますけども、それでもずれてくるんですね。それでまた何十年ごとにまた一回、その調整をするということになります。まあ、純粋太陰暦でも27年に一度またずれてきますからね。それでまた調整するわけですけども。それでアンティキロスの、まあ、この、渦柄はですね、螺旋形に回りながら、いわゆる235ヶ月の月をカバーしていると。そしてその、まあ、今はね、何月は何月ってことを見ながら、そして調整していくってことですよね。そして、まあ、コリントの月の名前が、まあ、私たちは現在、ジャネラル・フェブラリーというのと違った月の名前が描かれていると。そして再結論になりますけれども、銅鏡は天文計算機であった。天文計算機であったという説です。19年間に7回のウルーズ月を入れると。そしてもう一度読んでいただきますけれども、19太陽年と235錯望月とは完全に一致というのではないとずれてくると。そこでまた調整するというわけですね。その調整の、年月ですね、235年ということになるわけです。そして、まあ、錯望月で言えば、6940日として計算しているので、まあ、そういうふうにメトンは、まあ、1太陽年は364にしたんですけど、メトンは。それで、調整するために、まあ、これは便利な方式だった。まあ、太陽暦と太陰暦をですね、いかに調整するかが、まあ、大きな課題であったわけです。となりますと、皆さん話を戻しますね。これが銅鏡です。長持山古墳で発掘された銅鏡です。そして、右が、アンティキュロス、キュロの、機械です。117×234、ほぼ235に等しいということですね。もう一度これを見てください。そして、
これ、こうして、まあ、数字が一致した、すべてがこれで一致したわけであります。となりますと、アンティキュティラの、機械はですね、ただの機体機械であり、すなわち、天文、計算機であった。天文計算機であったとなると、道教がどうして天文計算機ではないと言えるのでしょうか。道教をただの鏡として、表の鏡、裏の模様というふうになっていますけども、なぜ皆さんはそこで思考を止めてしまったのでしょうか。道教はただの道教ではありません。この道教に言えば、少なくともこの道教は天文計算機であった。もっと言うと天体の動きを計算する計算機であったということになります。117、先ほど言いましたように、これ以上メモリを小さくすると、まあメモリを書き、掘り込めませんので、2回回すことによって235に近づけたと考えられます。またそう考えるのは合理的なことですね。まあ本当だったら235、卑弥呼も描きたかったのでしょうね。しかし、117にして2倍しなさいよと教えたわけです。要するに、アンティキュティラの機械が天文計算機であるなら、どうしてこの道教が計算機ではないのでしょうか。こうして穴に棒を通して、ギッ、ギッ、ギッと回して計算したものと思われます。あるいは紐を通して、こうして使ったのでしょうか。紐を通したと考えている人はですね、これからもずっと謎の迷路の中で右往左往するだけですよ。さあ皆さんはどっちの説を信じますか。ということで、まあ今日は、道教イコール天文計算機であったという林浩司の説を、説明、証明しました。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye! Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. My wife and I had a very good time with some of good people in Komaki City, Mr. Masanori Yatagai and his friends who guided us around the city. Higashinomiya Mount is one of them, and there several disc mirrors have been unearthed. Here it's my pleasure to show you one of them.And it has got graduations along with the circumference of the mirror. They say these are mirrors, but they have got another more important meanings on the reverse side of the mirror about which little attention is paid here in Japan. Are these just mirrors? No. I show you another evidence that these are not.八田貝正則さんの案内で愛知県犬山市にある東宮古墳へ行ってきました。成田山の裏手の山の頂上付近にあると思っていただければわかりやすいと思います。成田山はその下にあります。言い換えると成田山はこの東宮古墳の下に造営されたと考えることもできます。山に登りながら私が考えたことは、どうしてこんな山の中の頂上に、です。大変な工事だったと推察されます。もし人間が作ったなら、ということですが、東宮古墳は愛知県でも最も古い古墳と考えられています。また同時に多数の銅鏡が発掘されたことでもよく知られています。これらがその銅鏡ですが、その中の一つに注目してみました。犬山市が発行する資料の表紙を飾っている銅鏡です。最初それを見たとき、私はあまりにも美しい、つまり保存状態が良いのに驚きました。メモリがしっかりと読み取れます。こうした銅鏡は大変珍しく、沖ノ島で見つかった卑弥呼の銅鏡と言われるものよりも美しい銅鏡ということになります。現在その卑弥呼の銅鏡は福岡県の宗像大社に保存展示されています。そのビデオはこのビデオの後につなげておきますからどうかご覧ください。その卑弥呼の銅鏡にはとんでもない謎が隠されていました。ナンバー351号で、ちょうど年前の2013年の6月に私が発見し、ビデオ化したものです。皆さんも驚かれると思いますが、銅鏡は表の鏡の部分ばかりが注目されていますが、これはおかしいですね。
銅鏡の裏側、つまり今まで銅鏡の飾りと言われていた裏側にこそもっと重要な意味が隠されていたのです。今までその謎解きに挑戦した人はいません。少なくとも2013年の6月に私が宗像大社にある卑弥呼の銅鏡の謎に挑戦するまで、そうした視点で銅鏡の謎を考えた人を私は知りません。で、ここに紹介するのは東の宮古墳で発掘された銅鏡です。私はいつものようにそのメモリを数えてみました。大変保存の良いというか、あまりにもメモリが綺麗に読み取れたので驚きました。レプリカなのでしょうか。ともかくもこうしてご覧いただくように、そのメモリの数を正確に読み取ることができました。錆などによって潰れているメモリもありませんでした。で、その数についてこうして今皆さんにご覧いただく通りですが、やはり心配なのはあまりにも美しいので、果たしてこれは本物なのかという疑問です。つまりレプリカであり、そのレプリカを制作するにあたってメモリを適当につけたのではないかという疑問です。メモリをただの飾りと考えている人があまりにも多いからです。で、その数はこのビデオの中で紹介する通りですが、その謎解きはメモリが正確であるということまで、ことがわかるまで、ここではペンディングということにしておきます。代わってこのビデオの後に、2年前に作りましたビデオナンバー351号をつなげておきます。私にとっては古い初期の頃の作品ということになります。語句の読み方、使い方の間違いはありますが、基本的な考え方、コンセプトは理解していただけるものと思います。どうかご覧になってください。これはまさに卑弥呼の銅鏡です。と同時に、銅鏡の裏面にある今まで模様と考えられていた部分が単なる模様ではなく、大変重要な意味を持っていることを皆さんにも理解していただけるものと思います。どうかお楽しみください。なお、一つだけ忠告申し上げるなら、銅鏡といっても、いわゆる出がしっかりとしたものもあれば、後の人たちが見よう見まねで作った粗悪品もあるということです。一般にそれなりの出がしっかりしたものであれば、銅の純度も高く、錆も少ないです。皆さんも銅鏡の検証なさるときは、そんな点に注意して検証なさってみてください。つまり、出のしっかりしたものを検証なさると良いです。こうした検証の機会を与えてくださった小牧市の八田貝正則さんとその仲間の皆さんに、この場で心から熱くお礼を申し上げます。私のような人間を温かく迎えてくださり、本当に嬉しかったです。ありがとうございました。ということで、この最後に数字を皆さんに提示して、このビデオを終わります。このビデオが、この数字がですね、何を意味するか、謎解きにこれからも挑戦していきたいと思います。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye! Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsuri, Japan. It's my great pleasure that I can talk about the mystery of Himiko and her disc miller. Which one of them is nearest to Himiko? This is the miller, I think, or I'm sure. 皆さんこんにちは。Himiko に一番近い銅鏡はどれかと言われれば、私は迷わずこの銅鏡をあげます。なぜならばこの銅鏡が沖ノ島で発見され、現在は宗像大社のですね、陳列室に国宝として陳列されているからであります。博物館ですね、沖ノ島からは数万点以上の2万点だったと思いますけども、宝物が発見されております。大社のM さん、どうもありがとうございます。この資料は門外不出ですけども、
M さんに特別に送っていただきました。これがその銅鏡なんですね。で、まず、まあ、ここに英語で書きましたけど、どうして起きなくしてしまうかということは、この続くビデオを見てください。で、私はこの銅鏡を見たとき、まあ、とても驚くべきものだということを、すぐさま発見しました。まず最初にしたことは、この周りを取り囲んでいるこの細い線の数ですね。私はこれを最初に数えました。部分的に薄くなっていて見えないところありますが、光を描いてみると見えます。この部分ですね。その数が365なんですね。太陽暦の1年の日数と一致したわけであります。これには驚きました。多分中央には地図が以前は彫り込んであったと思うんですけども、それは今はこのようにボロボロになっています。とても残念です。さらに、この銅鏡にはですね、4つのメモリがついております。これを、皆さん、考古学者の先生たちは模様だと言っておりますが、とんでもない間違いですね。これは模様ではありません。4列の、メモリ、グラジュエーション図がついております。それで私とワイフはですね、別々の場所で、それぞれ影響し合わないところでですね、この、性格を期すために、この三角形の数を数えてみました。正確に数えてみました。皆さんももし確認なさるようでしたら、ビデオをその都度止めてですね、ご自身でご確認ください。この白い点から白い点、白い点から白い点というようにして、まず数えて、そして後で合計してみたわけであります。白い点から白い点の手前一歩ですね。一つまでを数えて、後で合計してみました。で、私たちは大変注意深く、この数を数えてみました。私がまずやった結果を皆さんにお見せいたします。まず一番外側から、まあ、これ全部数えたんですけども、4列数えました。皆さんも数えてみてください。右下部分ですね。まあ、小さくちょっと見にくいかもしれませんけど、下にメモをしたのが私が数えた数字です。左下部分ですね。A が一番外側になります。で、B、C、D と来て、D が一番内側の三角形の数、あるメモリの数ですね。これが左上の部分です。このようにして数えました。で、今度はワイフの方も数えまして、これが右上の部分です。数字が下に書いてありますね。右下の部分です。この銅鏡の、まあ、素晴らしい点は、ほとんどサビがないっていうことですね。多少すり減ってますけども、三角形については綺麗に数えられます。ただ、細い線につきましてはですね、光が当て方によって線の部分が逆になるところがあるから注意してくださいね。逆ってことは、出て、凹凸部が、なんて言いますか、黒くなり、逆に、凸部が黒くなったり、凸部が白くなったりしますからね。注意してください。そして、その結果もまた、大変驚くべきものでした。驚きました。正直言って驚きました。まさにこれは国宝です。国宝にふさわしい銅鏡です。卑弥呼が持っていたに違いない銅鏡であります。この黒い字の方は私が調べた結果です。赤い字はワイフが調べた結果です。全く一致しました。そしてこの3つの数字を見てください。130、121、115、合計しますと366、すなわちウルード氏の1年の日数なんですね。線の数が平年の365本。そしてこれが366個あるわけですね。何を意味するか。大変なことなんですね、これは。めちゃくちゃつけた数字じゃないんですね。じゃあこの133は何かということになりますね。133というのはですね、19×7 なんですね。この19という数字には特別な意味があるんです。太陽、太陰暦の世界においては特別な意味があるんですよ。それは何か。それについてはウィキペディアが詳しく説明してますので、まあ、読んでみてください。昔はですね、冬至を1年の始まりとしていたんですね。で、11月と。しかし、19年に一度、11月1日が冬至になるわけです。これを、昨旦冬至と言います。19年に一度ですよ。
で、ナラウル同士の、ナラウルの周期を小と言ったというわけですね。ここで19、7という数字が出てくるんです。その組み合わせについては、まだ私は謎を解けてませんけども、まあ、この一両日中には解けると思います。まあ、日本も、その、中国の習慣に倣って、19年7ウルーの原則に、基づく暦が正確に運用されたということも書き記されております。これで19の意味が分かりましたね。で、19×7 は何か。もう皆さん、お気づきだと思います。すなわち、この中田大社の銅鏡、沖ノ島で見つかったこの銅鏡は、ただの銅鏡ではない。だから、国宝に指定されてるんですね。真ん中は明らかに地図だったと思いますよ。残念ですね。この今、まあ美術館といいますか、ちょっと正式な名前してませんが、ここにそれが飾られております。次のビデオを見てくだされば、なぜ沖ノ島かということが分かっていただけます。沖ノ島というのは、卑弥呼そのものの島と考えてよろしいわけです。その証拠をこれから皆さんにお見せします。M さん、どうもありがとうございました。あなたに大変感謝しています。Thank you very much for watching. See you next time. Bye.